かりちゃん、もうそこ入っちゃうの？そこ入っちゃうんですか？とすみません、もう寝ちゃうんですか？今出したばっかりなのに。あかりちゃん、あかりちゃん、寝た。はい、よいしょ。あかりちゃん、寝る。出てくる。あかりちゃんそこ好きだよね。